ネマ探偵団、沖縄屈指の映画教習団シネマラボ特産小僧がお送りするユニークでためになる沖縄と映画にまつわる面白トーク番組、ユーストリームで全世界に配信。シネマラボ特産小僧の木曜キネマ探偵団。はいさーい、ごちそうさま、はい、今夜も始まりましたシネマラボ特艦小僧の木曜キネマ探偵団でございます。いきなり拍手。イエイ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 。はい、ということで、今回46回目なんですけれど、実はね、前回8月、毎月1回ね、木曜キネマ探偵でやってるんですけれど、前回はちょっとね、いろいろありまして、お休みしてましたね。ちょっと詳しいこと言えないんですけれど、何を忘れたの。ちょっとねバタバタしてて、前回残念ながらお休みさせていただいたんで、ちょっと2月置いての木曜キネマ探偵団でございます。久しぶりな感じですね。お久しぶりでございます。はい、じゃあもう皆さんね、すっかり顔も、何もかも忘れてると思うので、自己紹介したいと思います。今夜も司会を務めます、シネマラボ特艦小僧の平隆二でございます。よろしくお願いします。はい、こっちから行きましょう。はい、シネマラボ特艦小僧メンバーの松浦裕二です。よろしくお願いします。はい、こちら。はい、最近あるところからルパン三世と言われてたのが発覚した、トーマ林です。よろしくお願いします。トーマ三世さんです。あとタランティーノとかね、それ前から。あとモリッシーとかね。モリッシーも前から。アメリカとかイギリスにいるんですよね。はい、ということで、俺はアメリカとかイギリス、イギリスです。林さんでございます。はい、そして今夜ゲスト、この方でございます。映画研究者のお名前をどうぞ。あ、藤木康介と言います。はい、藤木さんでございます。藤木勝手にあだ名をつけますけれど。はい、ということでこの4人でお送りしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。ちょっと簡単に藤木さんご説明を、初めてですよね。あ、初めてです。簡単にご紹介をということなんですけど、はい、映画の研究をしてらっしゃるということで、最近は最近というか、最近までイギリスに、あ、はい、イギリスの方に留学して、あちらで沖縄の映画の研究をされてた。イギリスで沖縄の映画の研究をしてたということで、大変珍しいというか。で、論文も書かれて全部英語で。あ、そうですね。今までに発表したのはそうですね。すごい。でも基本論文は英語じゃないの、多分。そうなの？多分博士になるような人は。え、嘘。なんか博士ってドクターっていうの？ドクターです。あ、じゃああ、博士になった。はい。ドクター、ドクター藤木だ。映画ドクター、映画ドクターですよ。はい、もう俺も映画直すみたいな。もう博士号の方がそばにいらっしゃるということで、もう俺もドギマギしてますけど。え、医者もドクターだよね。医者もドクターです。博士もドクター。そうです。二つの意味あるわけね。プロフェッサーは？プロフェッサーは大学に就職しないとなれません。なれないということなんですね。わかりました。大学のことはさっぱりわかりません。学歴はそこで言わなくてもいいですよ。はい、はいはい、ということで、木曜キネマ探偵団は、沖縄と映画に関するですね、ことについていろいろ分析してみたりとか、はい、についていろいろお話をしていくのがこの番組の趣旨でございます。もっとどうしました？マイクですね。ああ、そっか、マイク、ありがとうございます。ドクターって言ったらマイク出して。はい、宮坊さんが今急に藤木さんにマイクを。俺と藤木くんしか映ってなくて。そうですね、今ここの方にいますんで。はい、ということで、今夜も始めたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、今ね、カメラが今カメラチェンジができ、モニターチェンジができないんで、メインのところでごちゃごちゃしてる今。はい、ということで、沖縄と映画に関するですね、お話を、2時間かけて、夜の10時までお話ししたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、ソーシャルストリームの話は、あとソーシャルストリーム、皆さん向かって右側、こちらリュウジさんのちょうどこちら側、はい、こちら側の方にですね、ソーシャル、ネットワークですね。これはユーストリーム側ね。そう、そう、ソーシャルストリームというボタンがね、ユーストリーム側のモニターの方にありますんで、あちらの方からですね、皆さんお好きな SNS アカウント、ツイッター、フェイスブック、いろいろあります。できればツイッターにしていただきたいんですけれど、そちらの皆さんのログインしていただいたアカウントで、ぜひコメントの方を書いていただければ番組の方で反映したいと思います。そしてもう一つ、今夜はですね、今夜はで最近何回かやってますけれど、フェイスブック、シネマラボ特艦小僧のフェイスブックページの方でですね、実はフェイスブック
Facebook ライブを、同時配信という形でやっておりますので、うん、こちらの方でもコメント書いていただければと思います。あ、もう早速 Facebook ライブの千葉姉さん、千葉姉さんじゃあノブ姉さん、千葉姉さん誰だ千葉信子さんね、はいはいはい、ノブ姉さんです、はい、ノブ姉さんです、はいはい、まあ、大体どっちでも千葉姉いいのかいいのか、はい、ノブ姉さんこんばんはということで、こんな感じで、はい、コメント書いていただければ、番組の方で反映していきたいと思います思います。ということでよろしくお願いします。はい、じゃあこんな感じでいきましょうか。いいでしょうかね。はい、はい、じゃあもうすぐメイン予告いっちゃいましょう。はい、どっちのカメラでこっちのカメラでいきましょうかね。じゃあ松浦くんどうぞ。はい、今夜のメイン予告こちらだだーん、はい、よく頑張りました、特刊夏の活動日記はい、ということでよく頑張りました特刊夏の活動日記ということで、ですね、8月番組をお休みして一体俺たちは何をやってたのかということでですね、うん、ここでご紹介していこうというのが、はい、趣旨でございます。はい、まあ、大体7月からね、うん、まあ9月頭ぐらいに、あ、8月までかにかけて、うん、ゴニョゴニョやってました、ちょっとゴニョゴニョやってましたんで、うん、それについてご紹介したいなと思っております。でただご紹介するだけじゃあれなんで、うん、まあ、夏といえば夏休みといえば絵日記、まあ、夏休み宿題とかありますからね、はい、ということで、このですね、どんなことしたかということですね、絵日記形式で、うん、はい、誰からも頼まれるわけでもなくですね一生懸命松浦君に書いていただきましたいやもう特刊小僧のやっぱりあの絵といえばやっぱ最近私の独断状松浦君だからね松浦が箱にそうですね、もう私しかないということでやりました。そうそう、はい、まあ、ありのままでね、あの書いてって言ったら本当ありのままで書いてくれて、あの小学生、まあ、小学生のまあ絵日記の宿題みたいな感じの一応コンセプトでやってるので、まあ、ちょっとあの画力を小学生並みにちょっと調整してなんか偉そうでしょ、偉そうだよなそこら辺もあの見て楽しんでいただければなと思います。アーティストごわし、やなやとか。ゲフンゲフン。はい。じゃあもう行きますか。行きましょう。あ、ちなみに全部でね、4つありますね。4つありますんでね。絵日記にしましたので。絵日記にしましたので。じゃあもう早速紹介しちゃいましょうか。はい。大丈夫だよね。ツイッター。はい。大丈夫です。大丈夫です。行きましょう。はい。じゃあまず最初はお願いします。あ、うん？はい。え？消えてる？今ちょっとパソコン上のトラブルがあったようですが、あ、大丈夫ですか。じゃあそのまま行きましょう。はい、お願いします。なんだろう、接触不良か。はい、はい、ました。じゃあ読みますね。ちょっと接触不良気味か、今ちょっと乱れたな。はい、いいですか。面白い。なんだろう、結構微妙だな。はい、デジタルと思えないな今の乱れ方はい、昔のテレビみたいなんだけど読んでいいでしょうか。はいはい、じゃあ私が読ませていただきます。どうぞ。7月2日日曜日、天気晴れ。白桑リッジに行ったぞ。今日は白桑リッジという映画の舞台巡りで浦添城址に行きました。外人がいっぱいいてすごかったです。ドスが登ったところに立ってみると草ぼうぼうで虫とか多そうだなと思いました。みんなでご飯を食べたりかき氷を食べたりもしました。子犬さんはずっとコーラを飲んでいました。ちなんちょだな、はい、コーラを飲んでました、ね、コーラを飲んでました、コーラを飲んでました、ね、マウスを大きくするのをちょっと忘れたな。はい、ということでございます。はい、なんかこういうメンツでいきましょう。結構多かったよね、松浦くんね、今読んでもらった松浦くん、はい、でコーラを飲んでた小犬さん、小犬さんですね、コーラ飲んでます。で飯尾子さん、あのミュージシャンの飯尾子さんも行きました。で、沖縄の芸人さんでございます、川見先生こと川見さん。で龍二さんですね、顔が溶けてますね、俺もっとすごいことなんですよね。大さんもう日に焼けてるんだ、焦げてますね。やっぱ暑かったんでね、一つ目にしか見えないんだよ。横向いてるんだ、横向いて鼻とか書いてくれたら横向いてるか分かるんだけど、なんかうまく焼き目がついてないから。一つ目で口から血出してる人みたいな。まあそんな感じで白桑リッジに行ったと。はい、行きました。7月の、まあ、まあその時の模様をちょっとじゃあ、写真で ご紹介しましょう。じゃん、これが メンツというか、これあの伊予子さんがちょっと遅れてきたのかな。そうです。で今写真撮ってるのリュウジだねこれね、うん、でここ場所はあのズミ食堂ですね、あの川光聡の食堂のところのお店ですね。はい、これちょっとなんかまだ乱れるな、大丈夫かな、うん、あ大丈夫か。いいですね。はいはい、これがこの行くメンツの一部です。なんか乱れますね。乱れますね。でこれで浦添城址のもう駐車場ですね。はい、まあ、ここにやってきました。で
まあ、サトシが川水がちょっと今こっちで切れてるけど、まあこういうメンツですね。伊予子さん、はいはい、日傘で、まあ、女子は日傘ですね。これは千春、女子は日傘松浦君、伊予子さんだけちょっとサンダルというかできたか、ちょっとロケ地巡り、ロケ地じゃないけどね、舞台巡りとかにはちょっと合わない格好で来ちゃった。あの会った瞬間に、あの私に、あすいません、あの本当は分かってたんですけど、こういう格好で来ましたって言って自分でも気が付いてたの、この格好の過酷さにみたいな思ったんですよね。でこっち駐車場、あなんか乱れるね、さっきからね。これですかね、なんか今コードがかかってるのかな。はいはい、まあ、やっぱり駐車場行ったらね、Yナンバー、うん、あはいはい、バイナンバー、基地のアメリカ人がいっぱい来てたってことですね。そうそう、はいはい、駐車場結構いっぱいで、うん、でまあ実際に行ってみたら、こうもう、これも浦添城市に入っていったところの入り口あたりだね、うん、でも ここですでになんかガイドさんがなんかガイドしてて、十、うん、何名か人が集まってて、浦添なんか NPO とかの、うん、ガイドさんがすでに来てらっしゃいまして、うん、あのその戦跡巡りっていう形でもう来てらっしゃったんですよ。だから日本人の方も外国人もいっぱいだと、うん、でここらは定石なんだけど、ここのすぐ後ろにあれがあるんだよ、その前田コーチの日本軍の豪の入り口というか統治家と言えばいいんかな、はいはい、があって、その部分でサトシが、俺これ 右側にほら穴あるじゃん、あのこの草にちょっと覆われてるところですね、うん、右側に穴あるでしょ。でこれサトシ何やってんのこれ。なんか指で、これぐらいの長さじゃないのみたいな感じ。何を？分からん。これあれだよな、読谷の海に上陸する時の船の。だから多分海、あの浜というか陸地までこんな近くまで近づいてたんだよって感じで言ってんじゃないですかね。うん、前田コーチなんだけど、この写真自体は読谷のなんか。あの米軍の上陸する時の写真が載ってますね、うんうんうん、でこっちがまあちょっともうほとんど豪の穴みたいになってるけど、一応統治家という形で説明してたかな、うん、まあ、こっちから、まあ、こういった場所からすぐ日本軍がこう出てきて機関銃撃ったりとか、うん、まあ、後半戦はもうほとんど機関銃の弾切れたから手榴弾投げたり、あの最後石つぶっても投げてたっていう、そうそうそう、もうなんかね、戦争の手を成してない状況までなってたと、ね、これも前回のまあ木曜キネタンとかでも白装置については紹介したので、そうそう、でこれはそのまさしくこの、あの映画白装置の舞台になったところだね、ところほとんどデズモンド・ドスはこの辺りばっかりうろなんで行き来して往来してたっていう面から、映画の中で、はいはいはい、この辺り、このあこれおじさんか、うん、おじさんかな、これ 水色のなんか日傘やっている、この辺りからかな、ドスが登ったの、うん、あのドスの所属している部隊がですね、うん、はい、だ基本的にこっちがあのその、白装リッチ の、うん、その主戦場っていうのかな、はい、あの映画の中ではもっと広そうな感じなんですけど、実際行ってみるとそんなに広くない、実際の場所はこういう、うん、ここでいろいろ戦いが本当に小ぶりな公園ぐらいですよ、繰り広げられたって感じですね、のどかな場所でしたもんね、はいはい、続いて、いい天気ですよね、うん、いや雲も綺麗で、でこれまあデズモンド・ドスがいわゆる登ったとされる場所のポイントのあたりで、もうちゃんとこういった形で、あの白装立地のこの何盾艦みたいなのがもう作られてて、うん、6月ぐらいに行った時にはこれなかったはずなんだよ、なかったんですよ、でこれ7月、これ7月だったっけ、うん、だからまあ、映画の看板ってことですね、白装立地のもう完全に観光地になっちゃってるから、うん、7月2日の時に行ってるんですよ、うん、この時点ですでにもうこういう看板が立ってた、どんどん作ってた、もうでこれ おじさんがガイドしてるのかな、おじいちゃんが、うん、はい、こっちに、ね、観光客が後ろにいるけど、うん、で これがあれですよ、もう前田コーチよりももっと激しかったと言われる高風の高台がちょっと、うん、こっちの方が実は激しい戦闘だったっていう、はい、それがちらっと映ってますね、で ここデズモンド・ドスが登ったポイントということで、この辺って外国人さんも来て、うん、あともう基地の方ですね、うん、うん、はい、で例のこれ前回なんか紹介したかな、上が、本物のデズモンド・ドス97年でしたっけ、95年でしたっけ、うん、95年に95年って書いてある、あ書いてますね、95年に来られた際に撮った写真、うん、
でそれを真似する林さん、しかも iPad 持って今感を演出しますね。現在感、現在感を。俺は iPad 持ってる、まあ、これはこれを元にいろいろね、あのドヤ顔がロケ地巡りしたりね、舞台巡りしたり、これあ本に載ってるやつか。そうですね、これがあの実際の写真なんだけどね、白装立地の崖登った時の、うん、まあ、それ持ったデズモンドさんと、はい、ほぼ一緒で、これも龍二で再現しました。そうですね、あ待てよ、あれ、うん、2017年7月、はい、これがデズモンドドスさんですね、うん、はい、これが平龍二さんでございます。これが平龍二さんです、ね、眉毛ない。メガネもわざわざメガネもずり下ろしますから、ね、まあ同じ、まあ、この後ろのね、このなんていうの、こういうの柵が同じデザインだったからすごい分かる、まあ、ここだなっていうのが分かりました、うん、はい、で何ですかこれ、これ俺写真見て何してるのかなと思うけど、変なることしてるね。もうだから戦績 で、ね、戦績でふざけちゃダメですよってことです、ね、楽しみにしてます。多分ねこれ俺、後ろがねデズモンドドスたちが登ったポイントがこの後ろの部分なんだけど、はいはい、今、これは、東側に向かって歩いてんだけど、はい、実はこの場所は当時は幅がめちゃくちゃ狭くて、うんうんうん、両サイド崖になっているっていうポイント で、うん、で多分それを表現してるんじゃないかな。こっち両サイドがこの狭かったんだよって。おっとっとっとみたいな。もうふざけてるとしか思えないですよ、ね。なんか私が先生の話無視無視してる。にやけてるんですよ。完全にうっせん涙が上がってますもんね。ほら笑ってる。音は笑ってる。あえて無視する優しさみたいな。うん、だから実際の戦闘ではあのその上この今この向かってるとこ、うんうん、僕らが向かっている場所の先にあのあれ為朝岩、はいはいはい、ニードルロックがあって、うん、そこの方に米兵がこの行こうとしたらもう両サイド崖になってて、なかなかこっちがこの場所通りづらかったという場所ですね。なるほど、そこを歩いてるところです、はい、でそうやってしばらく行くとこうやってこの、その前田高地で戦った人たちの、うん、もう慰霊碑があって、はい、これは日本軍側なんですよね。そう、うん、あのこれも一回紹介はしたと思うけど、あはい、あの後ろに確かあの前か前あの他間修善先生の、うん、あの名前もあるんですよね。はい、もう こうやってあの実際もガイドさんとかも来てて、うん、もう人が集まってましたね。でここ もちゃんとこういったプレートが、これだからあのさっきのそのドスが白装リッチ今登ったところ、高台から降りたところ、うん、はい、米軍が登るところですね、うん、ちょうど降りたところですね、はい、今墓地になってます。この写真例のあの、うん、あの当時の写真で上の方に第32軍第2大隊って書いてますね。これは第32連隊第2団体、これは日本軍だ、日本軍、これ志村大隊じゃん、うん、さっき の, あの石碑の名前じゃ前田高地平和の碑、ああ、うん、あの他間修善先生が所属してた大隊ですね、うん、はいはいはい、志村大隊と呼ばれてる、うん、800人最初いたのに最終的に29人しか残ってなかったっていう、うん、生き残ったのがね、うんうん、あの白装立地の中ではただただ怖い日本兵として描かれてた人たちですね、うんうん、でも結構実態はもう悲惨だった、悲惨の極みだったということでございます。でこれしばらく行ってそのまたジラジラしてますね、待って大丈夫かな、うん、で、はい、親指立ててるためと思いは、うん、あの米軍はニードルロックと、ニードルロックのニードルは針の先だったっけ、だっけ針先、針、うんうん、当たってる、うん、まあ藤木君に英語の分かる藤木君に聞いたんだけど、はい、針先というよりも親指じゃんと思って、うん、親指っぽいんだよ、ね、どっちかというと。そうですね、うん、でまあそこも巡って、あとでここからあれなんですよね、全然あのお客さんが来てないところ、そうこれあの浦添城跡の南側っていう面かな、うん、こっちからも浦添城跡に行けるんだけど、うん、こっちは浦添大公園入り口っていう名前だったかな、うん、だからあのあれなんですよね、浦添大公園南エントランス、白装リッチの真裏、はい、うん、真裏、お客さんも誰も来ないところにわざわざ行きました。でも実際はこっち側に、うん、南側に日本軍の壕がいっぱい、壕の入り口があったということで、はいはい、まあ、こっちもだから悲惨な戦いが行われた場所にこうやって駐車場があって、うん、こういう博物館みたいなところが建ってるんですね。事務所とは書いてあるけど、うん、ちょっと展示物とかがあって、管理事務所、管理事務所、うん、
まあ、こっからもだから浦添市にも行けるっていうこと で、うちらがなぜここに来たかというと、だからまあ号を見るために、号を見るために日本軍側の号です。そのあの浦添城市、うん、白曽立地と呼ばれるところは、この右側から陽取辺りまでかな、うんうんうん、こっちから陽取辺りまでのこのラインが、はい、あの白曽立地と呼ばれるところで、これ今南側から見てるから、うん、日本軍がうろちょろしてたところ、はい、この南側の号が入り口がいっぱいあってね、こっちに、うん、そこに行こうかなと、そうそうそう、いうことだったわけですね。これが、これが分かり地、分かり地、さっきのあの、なんだっけ、ドスが上がったと、ドスが上がったところは多分この辺りかな、はい、だと思うんだけど、うん、で、はい、こうやって、号を見つけては写真撮ったりとかしてましたね、うん、だからここら辺がまだ整備ちゃんとされてないんですよね。そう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 、うん、ハブがいるからなんか入らん方がいいよって言われた中に勝手にガンガン入って、ガンガン入って写真撮ってました、ね、ここもだから志村大一帯とかが使ってた号があるって言って写真撮ってるところだけど、ね、中にこの先生、あの林さんがいる目の前のちょっと奥に龍二さんが、うん、あ違うか、龍二さん手前にいるの、手前にいる、これ写真撮ってるの龍二だよ。あ、そうかそうか、誰だって自分たちが見たところも完全崩落してるんですよね、かなり、うんうん、で中の方にはなんかあの日本軍の靴底 のゴム底の部分がちょっと残ってたりしてるみたいな、うん、あれこっちね入ろうと思ったら入れたんじゃなかったっけ、入ろうと思えばね、何もフェンスしてなかったよな確か、うん、だからまだ整備ちゃんとされてないんですよ、はい、だからさっきあの札みたいなのもわざと作ってなかったはず、うんうん、でまあ一通り1時間半ぐらいかな、そうですね、過ごしてあとこうやってね、うん、かき氷食ったりなんかして、コーラ飲んだりしてましたね、一服して、はい、でその後またね浦添陽取の入り口に陽取館っていうのがあって、施設があるんですね、はい、あの浦添陽取とかその周りを紹介する、歴史を紹介する施設がありました、うん、でここの入り口もこうやって大きく白曽立地のなんか、うん、宣伝用の看板が、はい、なんか映画館に普通にあるようなサイズもらったんじゃないの、もらったんでしょ、提供してもらった、配給のキノフィルムからバーンって、はい、まあ、ここは100円で入場できるところですね、うん、はい、以上です。じゃあスタジオに戻していただきましょう、はい、はいはい、ということでございました。これが、まあ、7月何日だったっけ、うん、2日ですね、2日、うん、夏の本当前半ぐらい、あの白曽立地かなり沖縄の方ではロングなんかヒット、ロングヒット、ロングランです、ね、うん、かなり長い間上映してたんですけれど、イギリスの方とかってどうなんでした？わかんない、白曽立地日本で見た、あんまり映画を見に行かなかった。なるほど今映画研究者に闇を闇について触れたような気がしますね。深夜を覗き込むものはみたいな感じですね、うん、覗かないようにしましょう、はい、いやでも実際に本当にあの事前にこの映画見て、うん、で金曜、まあ、木曜決めたんで、うん、この特集して、まあ、白曽立地の話で実際にこの日本軍沖縄 の日本軍側はどういう風なその時動きをしてたのかみたいな話も踏まえた上でここに実際の舞台に足を運んだので、なんかやっぱりとっても普通にただまあ戦績として見るだけじゃなくて、見るよりもなんかいろんなことがやっぱり想像できましたし、空間がだいたい規模が分かってくるからさ、うん、実際のも見ると、うん、だからこんな近くに敵とこの味方の号がすぐ隣り合わせにあったっていうのが地図で見るよりも実際に見るとあこんな距離感だいたいちょっとなんだみたいな、30メートルぐらいの距離で戦ったりしてるからさ、30メートルぐらいの、そういうの基本的にありましたし、ね、それぐらいの距離で、だから映画の内容はい、まあ、いろいろあの賛否両論ありましたけどね、はい、あのきっかけで沖縄の歴史というかね、うん、なかなかあの触れにくい話もあのこんな感じで調べられるんだなと、うん、本当にそうですよ、ちょっといい経験したなと思いました、はい、白曽立地についてははい、はい、ということでございます、はい、福耳さんこんばんは、5分前から視聴しております、はい、あ、そうなの、ありがとうございます、ありがとうございます、よろしくお願いします、以上、はい、なんか一言あるのかな、まあ、二言三言も後で、はい、コメント書いていただければと思います、よろしくお願いします、はい、じゃあ次行きます、ね、はい、じゃあ続いての絵日記、こちらでダン、はい、じゃあ松浦君お願いします、はい、7月13日木曜日晴れ、ジャーガル大好き茶谷町の富士さんと一緒にジャーガルの映画館を見に行きました、ジャーガル流映館を壊すと聞いて林さんがいっぱいカメラで撮りました、ナポリ座とかジャーガル劇場も見ました、歩いていたら
おばあちゃんがオロナミン C をくれました終わりみたいなです、ね、おしまいおしまいって。ジャガール本当にいいところだった、ね、いいところでしたね。7月13日この木曜日、まあ、晴れて基本的に今年のさ夏ずっと晴れてるよ。夏っぽい夏っていうか、うん、今年は本当に近年まれに見る小雨だったと。雨全然降らないということで、まあ、多分今回紹介する日記全部晴れになってるんですよ、うん、いやいい天気でしたね本当に、まあ、そんな感じで北谷町のジャガルですね、山側のとこです、うん、今なんだか北谷って言ったらアメリカンビレッジとかその海側の、うん、平地のところばかり話題になってますけれど、あそこがまだ軍の施設で、返される前、北谷の方はどこに住んでたかというと、その山合いというかその丘陵地の方ですね、うん、の住みにくい狭いところに皆さんより寄り添って住んでたと。戦後間もない頃はもうそっちがまず最初に返還されたから、みんなあっちにも人が集中して、そうそう、ジャーガルって場所にね、うん、で映画館も結局あっちにしか集中してない。まあ北谷町北谷村か昔は、まあ、役場、うんうん、北谷の役場も そこにありましたからね、うん、あそこがだからその北谷の人たちの、繁華街中心地だった。戦後のねジャーガルだったというところで、で今はすっかり下町みたいになってますね。上にあるけど下町うまいこと言っちゃってもお後がよろしいようで、よくないよくない、はい、じゃあ行きましょう。じゃあちょっと画像をお願いします。でこれ北谷町役場の人とのところに行って、うん、まあそのジャーガルにあった映画館のことを調べようと思ったんで、うん、はい、左にいる人が富士山富士山ですね。北谷町教育委員会にあの方ですね、うん、学芸員かになるのかな。実はね、北谷町は今、ね、博物館作るということで、うん、今準備室立ち上げてまして、この方実は北海道からわざわざそのためにここに来たと。全然だから専門は自然なんですよね、なんですけど全然植生とか全然違うって言ってましたね、うん、北海道とは。ここはどういう場所ですか。これ今準備室になるのかな、うん、一応ここは北谷町役場のそばにある民族博物館、プレハブでできてて、うん、行ったらこう入れるかもしれないけど、普段から開放してるわけじゃないんですよ、うん、事前に連絡してくださいということで、そこ北谷町で出土した石器とか、うん、壺とかね、縄文時代のみたいなああいうものがいっぱい置かれてるところ。これも多分左上に写真で俯瞰の写真のパネルがあって、うん、説明されてますよね、場所とかの名前とか。そうそう、戦前のね、いろんな場所を説明していただきました、うん、はい。でその後ね、まあ、別室に行ってで、アザシとか見せてもらって教育委員会に乗り込んだんです俺たち。 でこっち教育委員会なのか。教育委員会です。教育委員会に乗り込んで、映画館調べてますって言うと、皆さんすごい協力的、うん、だんだんね話にどんどん加わってきて知ってるよみたいな感じ で昔の資料とかこうみんなこう取り出して見出して、あ、なんとかさんが知ってんじゃないとか言ったりして、その人また呼び出したりしてね。そうそう、水道管のおっちゃんが来たんですよなんかなんかみたいな感じで来て、彼女だから絶対詳しいよとか知ってるよって。それで この方か知ってたの。そうです、ね、緑色のもう作業着で、うん、来てるんだけど、でこれ今なんかモニでプリントアウトするとか言ってる。そう、なんだっけ、北谷町 の航空写真を地図にしてるやつがあって、うん、それを見せていただいたんですよ。これ何に受けてるんだろうね。何だったんだろう、ね、みんな なんかにこやかな笑顔。とにかくなんか楽しかったよ、うん、結構ねいろいろ発見があったんですよ。昔映画館ジャーガル劇場っていう場所があったところの、うん、にそこに至る細い道、もう名もなき道かと思ったら実は映画館の名前がついてた。ちゃんと道に、うん、地図にジャーガル劇場前線ね、道のね、58号線とかに使う道に使う線って、うん、すっごい細い線、ジャーガル劇場前線って名前の道があったっていうね、あったということで、で今そのジャーガル劇場の場所、そう、そのモニターで見たのプリントアウトしてもらって、うん、実際探していただく。僕はもともとジャーガル劇場っていうのがあるとのは知ってたわけ、うん、で場所が分からなくて、はい、それをこの人がこう教えてくれたんだよね。そうなんです、こう地図を見て、あ、こっちだよこっちだよって感じで、真ん中の人が水道課の、水道課ですね、うん、作業、あ、実はこの水道課の方はですね、うん、琉球新報でお話しするときに名前を載せるなって言われましたんで、そう今ちょっと今チラッと大丈夫大丈夫、新聞に載せるなだから、はい、思い切り見えるとは思わなかったですよ、ね、だからそこまで見せると思わなかったんではい、じゃあはい、どこだっけ、あ、違う、なんか何でしょう、
じゃあ次、これだ。次の、次のね。これ別日に、はい、あの、その富士山から連絡があって、うん、その後そう富士山が、情報をいただいたんですね、うん、富士山の方から。で、あのジャーガル遊泳館跡地がもう近いうち壊されるということで、一緒に見に行きませんかっていう、はい、あのジャーガル遊泳館は実は建物は一部残ってるんですよ、うん、で今もうスーパー入れてるんだけど、うん、あ後ろなんか上溶けてるな、うん、これがジャーガル遊泳館。これね、建物一部あの半分に切ってるんですよね。舞台側、舞台側だけが少し残ってるんですね。まあ昔の映画館はあの芝居とかも兼用でやってたから うん、このこっちはもう裏側で役者とかもこの辺りで着替えたりとかしてると思うんだけれども、うんうん、その劇場側の3分の2ぐらいが残ってんのか。そう、あの映画館というかその経が終わった後、その畳工場になってたそうなんですよ、うんうん、それでずっと残してたんですけど、さすがに老朽化して畳も作らなくなったので、はい、もう壊すと。でちなみにこっち、まあ、写真撮ったらこの奥にねナポリ座っていう劇場が、こっちは もっとちゃんと残ってる建物が、うん、建物ちゃんと残ってますね。これ映画館でございます。さっきあの絵描いたやつですね。そうで、ここがその壊される、もう壊されちゃったのかな、まだちょっとジャーガル遊泳館の内部なんだけど、ですね、もう映画館とは思えないですよね全然作業場、作業場です、まあ、この後畳屋さんになったっていうらしいから、うん、まあ、この辺りに多分ステージがあったんだろうな。へえ、うん、で ここね、あの上の方、うん、はあ、こういう梁があるんだけど、ひょっとしたら ブース映写室の跡じゃないかなと思うんだけども、ただこの梁は、うん、あの後から建てた建物側の壁なんですよね、うん、これなんか新しめですもんね、うん、だ半分壊してそこに住宅建ててるんですよ、うん、それと一体化してる形なんで、いやだからそのなんていうの、梁のブース側の部分が妙に残ってたじゃないかなと思うんだけどね、作り直すにしても、うんうんうん、で今こう取材してこっちの娘さんなのか、ま、お孫さんなのか、娘さんか、あ、お嫁でやってきた方か、お嫁さんです、お嫁さんか、うん、だから聞いた話でしか知らないんで、嫁いだ時にはもう終わってたと、うん、で芝居巡業もあの映画の上映、映画興行終わったとやってたけど、それももうやってなかったと、まあ、その方に、まあ、一応ある程度話には聞いてるし、彼女がもう嫁に来た段階でもある程度の劇場っぽさが残ってたらしいので、はいはい、うん、それをいろいろ説明受けてるの、何見せてるのか分からないけど、 iPad をなんか拡大しようとしてるようなすごい使い慣れている。で、まあ、そこを後にしてナポリ座が、あの別のね、あのジャーガルの昔の写真があって、うん、その場所をせっかくだから見に行くかって思って、そこの通り道なんだけど、その通り道にあるこの昔からある木、これなんだろうね、これ赤木かな、赤木って呼ばれる木だと思うんだけど、うん、やっぱりナポリ座が見えるわけよ。ああ遠くね、そうそうそう、ナポリ座がだからいろんなところから見えるってことは、それだけもう、もうなんていうの、この場所のランドマーク、そうランドマークになっちゃってるのかなって思ったこの日。でこの、右側の道を通っていって、この坂道、はい、この坂道の向こう側から写真を撮ると昔の写真と同じ場所になるんだけれども、うん、あれ小野波石をくれた、はい、ここから僕からの僕の説明ですけど、小野波石もらったのは何を隠そう、この僕で、うん、まあんまそんな隠さなくていいんですけど右側に猫ちゃんいますよね、うん、いますね、可愛い。で、この建物の中におばあちゃんがいたんですよ、うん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 、で本当丸見えで、うん、こっちは歩いてると振り返ってニコニコされてたんですよね、うん、それでこっちもご挨拶して、うん、富士山といろいろお話しして、うん、さあ上がろうかと思ったら、中から出てきて、うん、飲みなさいってすごいニコニコして、なんでかわからない全然わからないんだけど、こちら辺でちょっと頑張ってるんだなみたいな、いろいろこうなんか議論戦わせてみたいな、この二人いや全然そうじゃないですなるんだの言い方は間違ってる、うん、はぁーって言ってるじゃん芝居っぽいよねこれそんなんじゃダメだみたいな。でこの後ろにあるのこっちはユーフルヤって、あり得る銭湯、銭湯ジャーガルユーって言われたそうですね。これからなんかいい感じで残ってるね、看板もうっすら残ってなかった、うん、ジャーガルユーっていう銭湯ですね、はい、この日はなかなか気持ちいい天気で、はい、まあ こっちら辺でうらっちょろしてたから、そのおばあちゃんが気になったのかな、うん、何か頑張ってるっぽいねみたいな思われたんでしょうね、はい、で階段を登った先で、これ今場所
昔の写真と比較できる場所を探してます、うんはいはい、でこれがその行ってた場所、これこの写真、あ、写真、右側のこの写真の場所を撮りたいと思って、はい、これがねこの植物があるせいで、これ有明カズラかな、有明なんか、うん、あ、はい、画面が大丈夫か、あ、なんか面白いことになってる、シクイン、シクイン、待てよ、繋がるか、いっ、ボヤージュ、びっくりした、ちょっと面白いんですけど、スクリーンセーバーが始まりましたね、スクリーンセーバーでしたね今ね、ボヤージュ、いきなり映像の20世紀みたいになりましたけど、でこれ同じような場所でちょっと撮れなかったんだけど、うん、あの同じ場この角度で撮ろうとしたらこのね植物が目の前に来て、うんうん、撮れなかったからちょっとずらして撮ったんですね、まあ、けど大体一緒ですよ、でこのね、あ、なるほどって思いますよね、このトタンヤが、うん、はいはい、残ってたんだよね、これほら実は残ってたってそれもすごいんですけどね、でこの木、あ、こっちに実はジャーガル竜栄館、昔さっきの、うん、これがあのさっき言ってたあの取り壊すという予定のジャーガル竜栄館がパリ市の日のね、うん、でも今こっち目の前に建物があるから見えなくなっちゃったんですね、うん、はい、で実はこの木、はい、さっき と撮影した木と一緒だわけ、うん、今ほら建物がこっち目の前にあるから見えてないだけで、この木ね、はい、この木は近くづいていったら これ同じ木なんです、これ、赤木、同じ形、そうそうそう、うん、古い赤木残してたんでね、だ今見るとなんかすごい不自然な感じしますけど、当時見てみるとちょうどだからその昔の町並みに本当沿ってね、これも一種のランドマークだね、この道の結構かっこいい場所なんだ、ここでこれもらったオーナミシですね。これ証拠は残しとかないといけないですか。日本もらったんですか。そうそうそう。はい。俺はちょっと離れてたわけ。だからその富士山と龍神用って言って2つ渡したんじゃないの。はい。でこれがあのナポリ座。これですね。ナポリ座。さっきからチラチラ映ってるナポリ座。ナポリ座。うん。かっこいいデザインが。これね。ちょうどこの角のところが入り口になるっていうのがね。これ映画館っぽいです。曲線。曲線美、もう林さんがうっとりしてるんで、美しいなこれ、はい、なんかガンダムっぽくない？ガンダムの顔って感じがしない。俺はどっちかというとザクかなってまあ置いといて、はい、でこれがあのジャーガル劇場、ジャーガル劇場前線って呼ばれる道ですね、うん、全然これこんなところただの数字語じゃんみたいなね、さっきの階段登った場所がこの辺りなんだけどね、さそれのこの右側はこうやって坂道になって、これがいわゆるジャーガル劇場前線と呼ばれる道で、この先カメラの今こう写真の右後ろぐらいに行くと、このジャーガル劇場の跡地が、これ今これもジャーガル劇場なんていうのステージっぽいところの屋根かな、そうジャーガル劇場も一部残ってたんですよ、うん、言われないと気づかない、普通の住宅地の中にあるんだけどね、そうそう住宅の敷地の後ろ側に少しだけ残ってたんですよ、うん、ね、こんなトタン屋根で、ここでもねやっぱりね、うん、ナポリ座があるわけですよ、ナポリ座こっちでもほら映ってるじゃん、うん、どこに行ってもナポリ座、ほらこれがナポリ座だから、その復帰前の、チャタン、はい、アメリカンビレッジとかああいうとこじゃなくて、チャタン、ジャーガルがチャタン中心なんで、チャタンの本当中心一番目立つ建物がナポリ座だったんだなっていうことがよく分かりますよね、本当ですね、高台でいろんなとこからナポリ座が見えるからさ、はい、ナポリ座は今は何が入ってるんですか、もうなんてね、空いてるかな基本的に、でも選挙事務所とかに使われたりしてみたいな、臨時に上はなんか会社の事務所やってるとかなんかそういう話もで、1階側は駐車場にな、駐車場は車入れる車庫になってると、うん、いうことでございました。はい。でこれが、あ、やっぱりこれまた別の場所からナポリ座、ナポリ座見えると、うん、結構ジャーガル行ったらすぐ、いやでもなんかナポリ座がカクカクして階段状でちょっとかっこいいんだよな、はい、秘密基地っぽい、でありがとうございます、次は7月30日こっちは金に行きました、うん、はい、映画館調査はまだまだ続く、金で中田勝夫さんって方かな、うん、に伺って、古いでここではちょっと発見があったんだけどね、そうですね、牛なって呼ばれる昔の戦後、うん、あ、なんていうのかな、闘牛場にもなったらしいけど、うん、広場があって今は社交外なんだよね、はい、
戦後もない頃は そこが広場があってそこに劇場があったらしいんだけど、前数年前俺たちが調べた時にはあそこでは映画館やってなかったよという情報だったんだけど、あのそうそう芝居小屋があって映画の上映はしてないというふうに断言されちゃったんですよ、うん、だったんですけれど、この中田和夫さんにお聞きしたら、うん、小学校の時僕ここで映画見たよと、うん、そう、もう鮮明に覚えてた、覚えてたと。またこれが泣ける話だったんですよね。そうなぜ覚えてたかというと、フィリピンで生まれたという彼は、はい、でフィリピンでいい生活してたけど戦争で、うん、あの結局お父さんも亡くなって、でここに戻って お父さんとお母さんの故郷の金町に戻ってきたんだけど、うん、内縄口がわからないと、うん、で友達くんもちょっといじめられたり してたんですけど、その内縄のにあったその金の劇場、金劇場で見た。あそこでもあの戦後復興期は内縄芝居とかやったりするわけ。そうそうそう、各地のねこういう劇場 で、うん、でその沖縄芝居も内縄口だからあんまり面白くないと、うん、でその時でやってたのが映画の上映なんだけど、ね、これが弁士がついてたと、うん、でその弁士の言葉が綺麗な日本語だったと、うん、もうこれは本当に内容も分かった、面白かったというふうにしみじみ語っております。そうそう、だからそういうふうに鮮明に残ってるわけ、映画をやってたっていうね、うん、これでその失わにあった金、金劇場か、金劇場です、金劇場はちゃんと映画もやってたっていうことが分かりました、うん、でやっぱ弁士もやってたのねということも分かりました、うん、終戦直後なのにと、はいはい、で次まだあるよ。8月8日はこっちはあの読谷に伺って、はい、読谷にも行きました、うん、こちらも読谷村教育委員会です。教育委員会に今歴史編集室っていうのが、歴史編集室ですね、図書館の隣に建物があって、うん、そこの、中村さんだっけ、あ違うな、名前はどう忘れした、うん、あのまあ、まあ、置いときましょう、はい、まあ速攻でもいろいろこうちょ協力してくれて、はい、あの読谷村の教育委員会というかがあのネット上の方で昔、戦後の、読谷村の写真をいろいろアップされてたんですね、うん、でその中で、読谷村にあった、映画館が出てまして、読谷沖映館ですね、うん、あってそのデータいただきたい、他に写真ないですかということで、尋ねていきました、うん、それでいろいろ教えていただいたんですが、新しい事実が分かりまして、うん、他にあと2つ劇場があったと、うん、ね、いやそうそうそう、大きい、アザ大きいっていうか、アザ大きい、うん、ただこの劇場っていうのは仮設の劇場だったということですね。一応劇場跡地まで、うん、一応分かることにはなってんだけど、そこはまだ調べてはいない、うん、まあ後々調べることになると思うけど、まあ、正直な話もうこれ以上出てくるなと思ってますよね。もうたくさんだと。どんどんに増えちゃった。さらに増えちゃった。で、まあで、まあ、帰り際、うん、まあ、これ図書館の、読谷図書館になるのか。今の現在のね。出入り口が昔、これ1960年代ぐらいだと思うけど。昔ここ役場だったんですね。うんうんうん。うん、ちょっと調整が効かない。いい感じ。これ実は。読谷沖江館、ここ、そう、読谷村役場の斜め向かいにあったんですよ、うん、そうそう、それでも場所がもうすぐ分かったけど、今の空き地になってるところ、ここ、うん、そうそう、あの保育園で、この門柱が同じもの、同じ、変わってない、基本的に何か塗り多分あの 色だけ塗ってんですよね、これね、塗り替えてるだけ、うん、塗装してるだけ、はい、ということで昔のまんまだ。でこれも、これも読谷村の本写真集に載ってたやつなんだけど、ええ、これでは普通に、高志穂だっけ、高志穂って場所だっけ、うん、で馬を引く人っていう写真載ってるんだけど、うん、俺はこの写真見て、ああ左後ろに大きい絵が写ってるって思って、でそれはあのその歴史の編集室の人もえっ、ー、ってなって、うん、いやこれですよ、映画館ですよこれって言って、まあ、同じ場所で撮った、今空き地になってるところですね、今現在こうなってるって感じですかね、はい、はい、じゃあ以上ですかね、これがあのいわゆる映画館調査でございました。まだまだ、はい、スタジオに戻します、うん、はい、そんな感じでございます。なんかもう調べれば調べるほど分かった事実とそれから来る新たな疑問みたいなのが本当いくつもいくつも出てきますね、うん、今回この今回でまあもう3年前ですけど、沖縄幻映画館出した時もこれも不完全な状態だけど、やっぱ本出そうと、途中経過でも次に行けないからということで、これが出したから次は、先島ね、八重山宮古と奄美大島、はい、もう行かないとねと思ってたところに、うん、まだ本当にまだ知られざる劇場があったと、そうそう、まだまだあるよ、まだあった、うん、ということで、
うん、まだまだね。だこれで読谷とか紹介してないし、してないし、ね、揚げ菜も紹介してないし、そうなんです。もっとひどいのは、あの流英本館も紹介してないっていう、あんな有名な劇場。まあ、まあ、はい。はい、ということで、なんかありますかね。ちょっと前、Facebook の方ですね、うん、あの入川さんがコメントをくださってます、うん、こんばんは、ツイッターが不調でこちらに再度ご挨拶します。あ、はい、ちょっとですね、あの EDK まだ白装リッジ見てないっていう、えいや、いや白装リッジ行ってないか、あ場所に行ってないね、見てないんじゃなくて行ってない、うん、そうですね、なんか近くにあるけどなんかあんまりまだ行けてないみたいな、そういう東大デモクラシーみたいな感じで、そうですね、元暮らし一応言っておきますけど、民主主義です、絶対主義じゃないですからね、はい、そんな感じですね、はい、ということです。ちょっとなんかあの不調だという話がありますね、入川さんの、ね、ツイッターが見れないとか、そうですね、Facebook ボタンを押したらあれできるんだけどね、あの、うん、それをみんな知らないのかな、まあ、どうなんでしょう、ログインでツイッターからログインするとき、今日、うん、駆動力さんも来てないな、いや来てるかもしれないです、ああはい、ということです、もしね、あのなかなかちゃんと見れないってなってことは後ほどまた YouTube にアップしますので、うん、てかこれ聞いてる時点で見えてますけどねちょっと難しいんですけれど、はい、はい、ということです、はい、じゃあ続いて3枚目いきましょうか、はい、いきます、そのまま、はい、どうぞお願いします。続いてはこちらですね、はい、あ、できた、うん、はい、じゃあ松浦君お願いします、はい、8月6日日曜日、天気晴れ、みんなで災い見た、ズミ食堂で突貫小僧の人たちと、それと他にいろんな 人たちとみんなで弓張月という沖縄の映画を見ました。どこが面白かったかというと、災いが大きくなったり刀で切るとカキンとなったりして面白かったよ。為朝が威張ってました。そして主人公ですかね、ひとささんの歴史の話はすごいなと思いました。終わり、終わり、おしまい、おしまいですね。これ今滝川さんが、滝川さん見てるかな、見てらっしゃるんでしょうか、この後ろ姿、滝川さん、はい、これ決して血がついてるわけじゃないですかねいつもタオルを巻いて、黒、だいたい黒い服なんでね、うん、わざわいですね、まあ、その時の模様、はい、写真そのまま見せましょう、これね、何かというとその、うん、時代劇ですね、鎮節弓張月、源の為朝伝説、うん、伝説ではというか、あの馬琴の話では、琉球に渡って琉球王国を作ったと、はい、いう話になってるんです。その源の為朝の伝説を元にした時代劇を、みんなで見ようと。そうそう。で、ちょっとまあこれズム食堂で食事も出て、食事を食いながらワイワイと。うん、あくまでプライベートです。お金とか鑑賞する前にこうやって飲み食いしながらですね。うん、この右側にいるのが。ひとささん、歴史なんていうの、研究家って、歴史研究家ですね、歴史家でございます。あのテレビとか新聞とかね、あの話題です、ラジオでこんなとこに出てますもんね、タレントみたいな感じだもんね。そうですね、わかりやすく、わかりやすく琉球の歴史を語るお兄さんって感じで、はい、おじさんか、そうそう、あのそもそもこの、加賀津ひとささんが、うん、あの歴史家として源の為朝の伝説を映画化したものがあるんですかっていう話があって、そうそう、じゃあみんなで見ましょうかっていうことで、ひとささんが弓張月を見たがってて、そうそう、せっかくなら他の人たちも呼んでみんなで鑑賞するか、一緒に見るみたいな話ならこんなことになっちゃったわけですねもう下は10代から上は70代まで揃ってるということです。すごいことになっちゃいました。来てますね、はい、左側に入川さんもいらっしゃいます。でこっちにあのヒガブラスの弓炭村の、ね、どっちの方から、ゆきのりさんが来たの、弟さんの方ですね。あ、弟さんじゃなかったっけ、だったと思う、はい、かずてつさんじゃなくて、はい、ゆきのりさん、はい、はい、ですよね、うん、はい、でございます。でここにあのリサさんがあの、うん、藤井くんとなんていうの、相棒といえばいいの、一緒に沖縄映画研究会を補足することになったリサさんもちらっと来てますね、はいはい、でこのね、そうそう、現代書院の方が、うん、だから中古本でね、とっておきの古本を持ってきてくださって、うん、そうなんですよね。なんか平井由美が解説してる鎮節弓張月の本があって、
まあ、これは結構イラストとかいっぱいあって面白かったよ。はい、うん、あの当時の、ね、まあ、売り物じゃないらしいけどね。これも大事に取ってやるとか、はい、これは小説として書かれてたもんですか。うん、なんかね、俺小説になってないか、なんか解説本みたいになってて、はあ、うん、だからこの絵がね、昔の絵ですよね、江戸時代とか、うん、北斎の絵もありましたし、いろんなの解説してたこの本の中で、はい、というとね、でコーラが大好きなあの小山さんがね、あの緑色の服を株価がね、着物で来たんだけど、こんな写真しか撮れてない。これなんだ。これ林さんが撮ったのね。そう、まさかこんな瞬間だ。俺全体的な雰囲気を撮ったつもりが、カズカが写ってるのこれしかしかなかった。緑色。あ、でこれであの鑑賞前にひとささんに一言挨拶、あの、うんうん、そのタメ友伝説についてなんとなくこう話してもらおうと思ったら、はい、結構の長い20分ぐらい解説してくれて、そうですね、5分ほどって話だったんですけど、はい、かなり力入れて語っていただきまして、でちゃんと画像とかも用意してきて、うん、あのひとささんのお話がすごく面白かったのが、うん、あのこの陳節弓張月が江戸時代に馬琴が書き上げる元々の背景の話からだったんですね。うちなんちが当時どういう風に見られたかっていう、うん、琉球の人たちが江戸まで、その江戸のぼり、うん、琉球王国の方ね、うん、はい、行ったっていう、そこがあのものすごいムーブメントが起きて、うん、でそこからっていう話をこと細かに語っていただきました。めちゃめちゃ面白かったですね。琉球国のね、使節団がこうやってくるっていう情報が流れて、うん、ほとんどもなんていうの、 AKB とかなんかそういうジャニーズとか、うん、アイドル扱いになっちゃってて、はい、そのなんていうのマニュアル本っていう面かな、うん、100倍楽しむ方法、そうそうそう、そういう本とかもガイドブックみたいなのが出てきて、であと桟敷席みたいな、このなんていうの、この使節団の行列を 見やすい場所っていう場所取り合戦もあったりして、うん、家の前がその場所になってて、その家のあの人たちはこの場所をこれぐらいの値段で売りますよみたいな、そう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 、うんうん、そんなこともしてたっていう。であと面白かった、もう一つ面白かったのは、その滝沢馬琴、曲亭馬琴ね、はい、原作の曲亭馬琴は割と今では里見八犬伝、南宋里見八犬伝が有名な感じするけれども、ひとささん曰くむしろ当時有名だったのはこの新設弓張月の方が一番も曲亭馬琴の代表作、うんうん、しかも挿絵はあれだよ、あの北斎だもんね、葛飾北斎、そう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 、まあ、すごいコンビですよ、売れっ子コンビ、うん、だ日本で初めていわゆる原稿料、うん、印税で暮らしていけた初めての作家ですからね、馬琴、うん、はね、すごいですよ、うん、まあそ そういったいわゆる裏話を結構20分ぐらいって、うん、すごく面白かった、これが結構な、ね、美味しかったですね、これ楽しかったですね、はい、こうやって解説してくれてしていただきました、うん、はい、というがこれ、ね、プライベート鑑賞が以上ですね。以上でございます、はい、またスタジオ戻しましょう、はい、はい、で、だまあ、実際じゃあこの絵が どうだったかというとね、うん、まあ、これはもう番組でもやってそう、木曜記念でも、はい、あの弓張月についてはとても人に勧められる内容ではないというね。いやでも、まあ、映画としては見る前にあんまりよくできてないからねっていうのを一応前もって、うん、みんなには伝えたんだけど、何人か耐えきれなくて寝てましたからね、それで酔っ払ってるで子供だから、あの千葉の子供とかはちゃんと最後まで見て、10代あの5年生4年生の子がいて、うん、最後見て面白かったって言ってて、その後先生あの林さんが、うんうん、君たちはものすごい貴重な体験をしてるからね、スタヤで借りられないからこんな映画まあね、まあね、まあそんな感じで英才、英才、英才教育でございます。笑うところが多かったと、もうツッコミながらツッコミどころ満載の映画ですから、うんうん、あのなんでみたいなのが多く動機と行動がつながらないみたいな話がね、うん、何それみたいなのとか、うん、まあ、主人公のためともはもう常に威張ってるし、うん、威張ってるからもう高貴なお方だからね、高貴な方ですかね、生まれが高貴で雅な方でもありますからね、はい、そこもちょっとツッコミ入れたりね、うん、面白かった、うん、あと災いがあんま強くなさそうとかね、うん、いうことで、まあそんないろいろね、そうやって楽しみ、面白がる上映会でございました、うん、よかったよかった、またやりたいですね、はい、あ、やりたいですね、鑑賞会ね、はい、で次、うん、あ、コメント、あの、はいはい、福耳0815さんですね、はいはい、滝川さんは常に後ろ姿ですねと写真にも写ってたよね、写真がまあ基本後ろ姿なのか、うん、まあ、あの本人に別に後ろ姿にしてると言われてるわけじゃないですけどね、うん、たまたまそうなっただけです、はい、じゃあもうすぐ行きましょうか、はい、はい、じゃあ4つ目ですね、はい、じゃあこれで最後でございます、はい、うん、8月22日火曜日、天気晴れ、
昔の沖縄を見た。朝沖縄県立図書館で昔作った古い映画を見ました。白黒で古かったです。みんな着物でびっくりしました。フィルムがボロボロで臭かったのは2マキヤさんという人が頑張って直したので見えました。テレビとか新聞の人たちがいっぱい来ていてカメラがいっぱいでした。うん、終わり。うん、アホの子みたいだね。書いたの俺なんだけど、ノリが。で、これ松浦君の画力がね、俺絶対これね、着物着た姉ちゃんがなんマイクを差し出してるんかだったら、別に着物じゃなくてヘッドホンだし、ね、マイク音声さんです、音声さん。で、マイクの人。で、これマキアがフィルムを持って。臭いですね、うん、みたいな。マキアさん臭いみたいなって。黄色いシャツがマキアさん。そうそうそう。全然似てないでしょ。あのちょっとあの本当あの顔がベージュっぽいなんかシャツだったんですけど、ベージュがちょっとなんかうまく表現できなくて黄色に。せめてちょっとメガネかけてるぐらい分かればいい。ちょっとあの使ったクレヨンが潰れてたのでうまく目がかけないでクレヨンのせいにするっていうね。はい。いやその時の模様、これマキアね。ほらほら黄色。黄色見えますこれじゃあ。まあこれ県立図書館の3階ってみかな、うん、そこで、うん、記者会見だったんですね。これあのマキアは、まあ、この番組でも紹介したんだけれども、うん、沖縄の古い8ミリフィルムをもう、はい、収集していてみんな呼びかけしてて、収集して、まあ、デジタル化してそうそうそう、みんなで、まあ、どんどん見られるようにしていくと、アーカイブ化して見れるようにしていくと。でそんな中そのこれなんて言うのかな、まあ、昔の、はい、昭和7年、はい、1932年に撮られた、うん、はい、沖縄県の名所古跡の実況というドキュメンタリー映画があって、はい、これはあのもう一つ沖縄に現存する一番古い劇映画の執念の毒蛇という映画があるんだけれども、はい、毒蛇じゃないんですね、毒蛇だと思うよ、はい、それに伴って撮られたドキュメンタリーというか、うん、ついでにそう同じ監督で制作者も、うん、でその映画、まあ、その執念の毒蛇は置いといて、そのこのドキュメンタリーの沖縄県の名所古跡の実況っていう作品は、はい、実はあの桜坂劇場の前、うん、桜坂流映だったんだけれども、うん、そこに実は眠ってたフィルムで、フィルムがね、うん、ずっとあの保管されてたわけですね。で90年代ぐらいかな、はい、に、まあ、こういうフィルム珍しいからって言ってテレビ局に提供したんだよ確か、その流映の人が、そうこんなのがあるよ、流映の優さんがね、優さんがね。でそれでテレビ局でニュースにしたのかどうかわからないけれども、ちょっとビデオに撮ってたわけ、はいはい、ないどういうものかよくわからないけど、な古いから、うん、とりあえず撮っとくかってことを撮ったらしいですね。実際ニュースで使ったかどうかわからないよ、うんうん、はいはい、とりあえずでも撮ってたらしいんだけれども、その後フィルムは流映の方に戻ってきたのに、うん、そのフィルムをちゃんと保管せずにね、うん、倉庫にほったらかし状態になったから、これがもう現在はまともに 見られない状態だっけ、うん、あとで写真で見せるけれども、はい、でまともに見られない状態だったのに、たまたまこの、沖縄、QABはなんだっけ、琉球朝日放送、放送です、放送琉球朝日放送と沖縄テレビ側、うん、の両方で、うん、ビデオが残ってて別々で撮ってたんですよね、うん、そうそう、うん、で元のフィルム見られなくなってるけど、そのビデオがあったっていうことで、うん、マキアがこれの両方ともそれぞれの曲で撮影してるからさ、画面がいいところとか映写機との相性もあって、うん、乱れる箇所もちょっとずれてるから、うんうん、マキアが両方を掛け合わせていいところ取りやってまた復元化に成功したっていうかね。もうでも元々はビデオだからちょっと画質は悪くなってんだけれども、うん、まあ、それの復元がうまくいきましたよという発表会だったわけ、はい、まあ、10分ちょっとぐらいのフィルムだったんで、まあ、短いフィルムですけども結構貴重だけね。こんな感じ、こうやってトリミングで右側が切れたりするんだけどね、うん、100% まで取り切れてないけど、はい、沖縄県の名所古跡の実況もう潰れて見えない。はい、続いて、まあ、これね昔の那覇市、うん、はい、那覇市の中心、うん、
は東町と呼ばれる場所あたりだったんだけど、今とはもう全然違う場所、あの今の中心地はまあね新都心だったり、はい、国際通り周辺なんだけど、この時はに沖縄那覇市の国際ごっぱちよりも西側にあった東町と呼ばれるところ、うんうん、そこからの風景が映っててね、なかなか珍しくで、これ怪しいんだよねこのフィルム、途中でね本当の沖縄じゃないっぽい風景とかも入ったりして、ね、ちょいちょい出てくるんですね。これ電車を撮ってるんですよね、路面電車っていうのは分かるんだけど、はい、これがもし当時那覇市にあった路面電車の映像だったら貴重な映像だけ、うん、あの沖縄電気株式、沖縄電気会社っていうところが、うん、沖縄電気軌道って言われる、はい、昭和8年か9年ぐらいまでしかなかった路面電車があるんだけど、その映像だったら貴重だわけ、すごいです、ね、今写真でも一部しか残ってないから、はい、でもではなさそうだっけ、これこの怪しいわけ、うん、これわざわざねマスクこういうマルチ画面にして右上と左下にしかもよりで撮ってて、うん、なんかごまかしてる感があるわけさあのもう一つは劇映画の周年の独者の方でも、東京の映像を沖縄のシーンで紛れ込ませたりするような監督だから、うん、信用できない監督ですからね、ちょっとねこれ怪しいわけ、吉野次郎他の前後の映像はさ割と広めでさ、うん、場所が分かるように撮ってるのに、ここだけ異常にこう、うん、寄った絵で、うん、ちなみにこれはあの世良さんの話によると、あの検閲記録が残ってて、うん、削除の記録が、あれだ、波の上の辻、あ、はい、辻遊郭、遊郭の部分が削られたという記録はだけは残ってるから、はい、ひょっとしたらそれっぽい、うん、ところに差し替えで入れたんじゃないかなって思われる、うん、ところが何箇所かありましたこの作品、はい、でこれ首里とかのね、すごいよね首里のこれ、どこでしょ、 北側か東側かな、山が見えるわけ右奥に、これ初めね稜線がちょっと見えます、今の那覇を見下ろす形かなと思ったけど、山の稜線が見えるから、うん、南向きではないなと思って、うんうんうん、ちょっとこれ気になるけど、人もちゃんと歩いてるの映ってる、ね、だからまだまだこれも ちょっと調査した方がいいよね、はい、でこれ沿岸地とこの奥にあるのが、沖縄市版学校っていって今の県立芸大なんだけれども、うん、ほら前回にも話した白草立地の時に話した、うんうん、あの志村大隊、はい、実際にあの前田高知戦に参加した志村大隊の中、うんうん、実際に志村大隊にいた他間修善先生、はい、まあ、が後にこの学校入るんでね、そうそうそう、沖縄師範学校、あの県民層の県民層だった太田元知事のね同級生というか一緒にここにいました、はい、太田知事も師範学校なの、うん、同じ学校、師範学校だっけ、沖縄県立あ 第一師範学校か、うん、うん、太田知事も師範学校か、はい、あ、まあ、同級生ですよね、そんな、はい、うん、こっちも後に入るのかもしれないです、そこから学徒兵としてね、だけども、でこれは今も残っている、うん、沖縄で一番古い亀甲墓と言われている五三丸の墓なんだけど、うん、これ面白い、右側にも別の墓が映ってるんだよね、この、うんうん、今この場所行くとないんですか、五三丸の墓しかないから、これ本当かなってちょっと思ったりもするんだけど、はい、実際にこの角度でちょっと写真撮ってみたいなとは思ってます、はいはい、でこれも貴重、あの普天間のあたりにあった、うん、そう、波松街道っていう意味かな、宜野湾の、うん、宜野湾街道ですよね、うん、波松街道と呼ばれててこう、うん、松がずっと続いている、まあ、普天間基地のあたりを通ってた、こんな場所があったんだなって感じですよ、うん、本当に全部伐採されてね、うん、でこれ珍しい茶壇にあったトンネルっていう、茶壇のトンネルっていう貴重な、うん、これも写真とかも多分のちゃんと残ってないんじゃないかな、でこれが例のフィルムですね、臭いやつ、臭いフィルムです、そう、みんなで見ましょうってことで、なんかシュールストレーミングみたいな、うん、もうこんなにだけボロボロになってるからさ、だからもうこれ完全に癒着してますよね、そうそう、でこっからもう酢酸の匂いで酸っぱい匂いが漂ってきて、うんうん、でこうやってみんなが遠巻きにして見てるっていうのがね、臭いんだなって、いやそういうわけじゃないんですけど、はい、以上です、はい、ありがとうございました。こんな感じで本当8月の後半まですごいいろいろ盛りだくさんで、
ちょっとトイレ行っていい？すげえ尿意を尿意が今ということでしょう。まあ、リュウジさんも過去に放送中にトイレ行ってゲストに司会させてましたけどね。いや、また俺記憶にございません。はい、行きましょう。というわけでですね、はい、4つの、お話をね、絵日記形式にして、はい、お話をさせていただきました。はい、はい、いかがですか？すぐ振る人頑張りましたね。はい。頑張ります。すっげーコメントだ今。はい、そんな感じです。ちょっとね、具体的に何かっていうと、映画館調査やってたんですよ。はい、そうですよね。ちょっとそろそろ動かさないとねって話で、関係者の方 もう高齢の方が多いので、まあね、はい、まあいろんな形で証言とかですね、お話を写真であるとか、はい、ムービーであるとか、はい、文字という形で残していかないと、そろそろもうちょっと、なくなってしまうんじゃないかというところで、ちょっと時間を林さんと僕の方で、ちょっと集中的にいろいろ調査をしているところで、はい、まだ続いているところなんですけれどね。はい、ということでございました。こんな感じですね。はい、ということです。でこのままですね、ちょっと、もうちょっとあるので、その、ここでですね、そう、今日藤木さんに来ていただいたわけですからね、わけですから、はい、ここでお話をしていただきたいんですけれど、実はずっとこの前の方にだんだん斜めになってきてますけど、沖縄映画研究会第1回研究発表会、はい、ですね、これについてお話をしていただきたいということでございます。はい、これが9月の9月のここの今週の土曜日ですね。はい、もう明後日ですか。そうですね、はい、土曜日にありますと、うん、に、天仏の那覇の3階会議室にで午後1時からやります、うん、これあれなんですね、立ち上げを記念してる。そうですね、第1回なので、はい、でそもそもこの沖縄映画研究会っていうのがどういったものなのかってことをちょっとご説明いただきたいんですけれど、キリスター、まあそういうのいいんで、はい、すっげえ危なかった、よかった、もう漏らしたってリコリコしてきた、匂いが匂いが漏らしちゃった、一気になんか途中からうわ来た、来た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 、もういいですか、もう大丈夫その話はもういいです。沖縄映画研究会の今は一体どういったどういうことで立ち上がったのかというこの経緯をご説明で、匂いを置いておきましょう。はい、私も、セラさんも、セラ俊和さん、はい、この東韓語の彼女の沖縄劇映画大全の著者ですね。著者で、はい、あとさっき少し写真が写ってた中山ありさんの3人で、はいはいはい、みんな沖縄の映画について研究してるんですけど、他にやってる人があんまりいないんですよ。はい、なのでこう3人集まって何かできたらいいね、みたいな話になりまして、はい、よし、セラさんがよし研究会を立ち上げようみたいなことを言い出しまして、うんうん、それで、立ち上げになったのが6月ですね。あ、まだそんなに日は経ってない、ね、3ヶ月前ですね。はい、そうですね、はい、それでそこからもう、セラさんがよし9月に研究発表会をやろうとまず決めまして、うんうん、それで、今このように準備を重ねているわけですね。なるほど、明後日だよね、9月の頃が、ね、いよいよ明後日に、そうですね、どうしました、いろいろ準備ができてないんですね。まあ、よくあるよくある、ね、具体的にはじゃあやってこうどんな感じでやっていこうという感じなんですけど、そうですね、のこの研究会は せっかくこの集まってやるわけですから、やっぱり研究者だけのなんかアカデミックなものになっちゃいけないなと思いまして、うんうん、そのやっぱりこう自分たちの研究成果をこの地域の人とに還元することもできるし、うん、まあ、地元の人たち同士でこう、はい、映画を関心のある人たち同士で集まって何かこう何かまたこう化学反応じゃないですけれども、はい、なんか新しいのが出てきたらいいなみたいな、はい、なのでどんなものが出てくるか私もあまりよく分かっていないんですよ。なんかところどころこういうの多いですね、沖縄映画研究会でもまあそう誰が言い出したとかそういう意味でなんかまた、まあ、立ち上げたばっかりっていうのもあって、そういうなんかこのどういう、まあ、ことになるのかっていうのが分からないっていうところで楽しみっていうか、うんうんうん、これからの発展がすごい期待できる会になってるのかな、うん、まあ、特艦構造もねご協力をさせていただくという話になってますので、はい、はい、ということでもう一度9月の9日あ画面出ます、これであじゃあお願いいたします。じゃじゃ、沖縄映画研究会第1回研究発表会9月9日土曜日お昼1時からです。会場は天仏那覇国際通りですねの3階会議室の2番会議室、はい、で参加費がなんと無料、ただで参加できると。でどんなことをします、プログラムが出ますね。あ、プログラム出ました。わ、ちっちゃい。じゃじゃん。サイズが調整できない。サイズがじゃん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 みたいな感じですよ。もう、はい。まあ、
まあこんな感じで、まあ、開会式して最初藤木さんが、あ、最初の発表は藤木さんなんですね。そうですね、沖縄映画ジャンルとして、はい、ということ でその後、中山梨沙さんがハリウッド初沖縄ロケ映画戦場よ永遠に、戦場よ永遠にって、この、こっちもやってね、この番組でも詳しくご説明しました、うん、はい、でその後世良俊和さん、金城哲夫の、金城哲夫のよしあちる物語、その後上映があるんですね。はい、上映があります。宮平貴子監督の、うん、私の宝物、これ短編ですね、はい、はい、映画について解説してもらいます。うん、トークもあると、はい、でその後懇話会があるんですね、はい、で会員紹介、情報交換、そして交流会、はい、なので特に何をするかということは決めず、こう何が起こるか楽しみだなと私たちも思ってるんです。情報交換って何だろうね。何の情報交換するんですか。あっちの映画館はいいよみたいなね。あっちにいい子がいますね。みたいな。どんな研究だよ。実は私の自治体にもみたいな。私たちはもうお茶菓子だけ準備してこう場所を作るだけですね。ニコニコしてそれを見守るみたいな。そうです。なるほどね。そういう感じでございます。もう本当に映画好きであれば、もうぜひ参加できしたいと。はい。はい、あの僕の知り合いの方もあの参加しますけど、平さん行きますみたいなね連絡も来たりして、結構盛り上がってるなということで。無料だしね。そうです。楽しみ。なるほどなるほど。で終わってあとなんか飲み会みたいなのがあるね。今木の目でやるとか言ってたね。あ、僕の母と姉の店ですね。そう。栄町の。栄町のね、揚げ手びちょこ美味しいらしいですね。あ、らしいですね。なんかおすすめだそうです。おすすめ、手前味噌でございました。はい、はい、ということで沖縄映画研究会、第1回研究発表会が9月9日土曜日のお昼1時、天仏那覇で、行われますので、うん、ぜひご来場いただければと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。このまま告知までやっちゃいます。うん、そうだ。そうそう、ある。あれ、まだありましたよ。うん、まだ一つあった。うん、あ、そうだ。ああ、そうだ。俺すっかりミス忘れてたけど、あのさっきの話です、ね。さっきのね、最後のあたりに沖縄、その沖縄県と、はいはい、。さっきの絵日記の昔の沖縄を見たってやつですよ。マキヤさんが出たやつ、はい。これそのままね、新聞記事になっちゃったんだけど。すごいでかい。これあのこれどこに見せればいいかな。ね、こっちにしましょう。こっち。こっち。ちょっと、宮保さんお願いします。大丈夫でしょうか。ん、そうそう、パノラマになってんね。松浦君こっちが持ってる。こうやってだんだんパノラマ、おーでかい。これがその映画に映っている那覇の昔の那覇の風景、街並みですね。そうそうそう、うん、でちゃんとこうやって地図とかのこの説明もあって、で俺がこれ琉球新報なんだけどね、琉球新報の9月1日号なんだけど、俺がこの寄稿したわけ、はい、原稿を寄せたんだけど、この中に世良さんの名前が出てくるんだけど、その隣に大きな映画が発足と、向かって右側が中山梨沙さん、真ん中が世良さんで、左側が藤木さんですよ。そうそうそう、はい、そうです。映ってるというこれで、おお、そうですね、世良さんが世良さんの隣にみたいな。俺の文章にも世良さんが出てくるんだけど、こっちに、うんうん、その隣にも世良さんがっていう、これ別に狙ったわけじゃなくて、俺知らなかったからね。提灯記事とかそういうことではなくて、ね、そうそう、たまたまなんですね。たまたまですね。はい、ありがとうございます。これがまあ琉球新報9月1日号に載りましたね。はい、はい、ということで、はい、もう着々とね、うん、新報とタイムスの文化欄とか学芸欄俺たちが侵略してるみたいな。いいんですか、その我が物にしようと。いいんです。それどころか今横浜にも今で進出しようとしてて、あ、ありましたね。そう。今日なんかすごい多いな、こういうの。こっそりみたいな。そうそうそう、そうなんですよ。横浜にある川崎か、ジャック&ベティっていう。横浜です。ミニシアターがあるな。ジャック&ベティっていうミニシアターがあって、うん、開館がなんだか20周年でしたっけ、30周年か25か忘れたんですけど、あんなに経つの、うん、まあ、ということでその記念の機関誌を出してまして、映画の雑誌ですね、去年から、うん、去年から出してジャックと豆の木という本を出してまして、うん、なかなか入手しづらいところではあるんですが、うん、そこの方に僕たちが実は出てまして、うん、はい、機関誌なんだよね、うん、のそうそうそう、今年で今回出たばっかりの本の方で、前にも何か出てるんですけど、僕たち3号目かな、3号目は夏号になるのかな。そう、3号目の夏号に去年、うん、林さんと僕でやった那覇の
映画館痕跡巡り、うん、あの、那覇町前の、特別企画として、うん、月2回で3ヶ月やったんですけれど、うん、その模様をですね、こと細かにちょっとリポートしていただきまして、うん、はい、あの書いていただきました。写真も載ってると、うん、写真もすごくあれはあのちゃんと書いていただいて、第3号に今出てるのかな、今出てるやつ。そうですね。ジャッツロックなんかあの、はい、ツイッターでリンク先が、はい、あの公式ツイッターがありまして、うん、あの映画の本ジャックと豆の木公式ツイッターアカウントの、まあ、リンクを貼らせていただきますので、うん、そこからまた情報を、はい、見ることができますので、お気になった方はここから確認してください。はい、でその待ち前ですね。待ち前なんですけれど、実は今度の日曜日、はい、今度日曜日9月10日お9月の10日ですね、去年に引き続き今年もやります、イエーイということです。町前の事務局の方からまたお願いしますしてもらえ、あ、お願いできませんかということで、じゃあまたやりましょうかっていう感じで、うん、まあいい、まあ、やってもね、やってやろうか、やってやろうかやってやんぜということで、9月からね、11月まで、9月から11月、3ヶ月間月2回、今回も、うん、3ヶ月、はい、その第1回目が9月の、10日だから、あの沖縄映画研究会の翌日ですね。そうなんですよ、だから2日酔いになってるわけ。セラさんが行きたいって言ってたんですけど、まだ募集してますか？募集してますよ。いや直前までだよね確か、うん、やってますやってますやってます、10分ぐらい前までに来たら そのまま参加いいよみたいな、10分か5分ぐらい前までにその天物広場、うん、うん、じゃあ定員とかは特に決めていない、うん、うん、大丈夫大丈夫、あの、まあ、大体まあ6名、6、7名、8名とかそんな感じじゃないの、うん、うん、大体いつもそれぐらいだったんで、うん、あのぜひ来ていただければですね、やりますのでよろしくお願いします。幻の映画館痕跡巡り、映画館には戦後沖縄の熱気が溢れてたということで、これホームページもあります、はい、あのリンクも貼りましたので確認お願いします、はい、出発が夕方4時です、はい、夕方4時から2時間かけてですね、国際通り界隈に、かつて存在した映画館のを回ると、結構ボリュームたっぷりで、ね、そうだ言うのを忘れ、今回紹介するの忘れてたよ、あの映画館調査ね、もう一人実はやってたよ、誰でしたっけ、新庄刑事さんのことか報告するの忘れてた、大丈夫ですフォローしております。なぜかと言いますと、今日木曜日だから明日9月8日金曜日、うん、9月8日金曜日、私が、月1で連載している琉球新報で連載している、火曜日じゃなかったの、金曜日、金曜日になりました、あ、はいはい、明日ですけれど、明日の琉球新報で掲載されます沖縄幻映画館、はい、こちらで新庄刑事さんのお話を、書かせていただきました。その新庄刑事さんっていう人は昔の沖縄の映画館の看板書き、うん、でこの戦後の沖縄の映画館の一番看板、目立ってた看板の場所が世界館という劇場なんだけど、はい、国営館の前、元国営、あ、はい、国営館は知っている、まあ、あれもなくなったけどね、国営館の前にあった世界館の大きな看板書いてた方なんだけど、その人にも取材したんだけど、だよ でこの町前見て今思い出したんだけど、町前のホームページに、うん、俺たちのこの映画館あのあ、痕跡巡りの隣に実は新庄喜一さんが写ってんだよねたまたま、このです、あの看板絵師から出発して今はあの風景画家として、どっかに見せるべきということで、俺なんかに見せてもね、うん、ということで、まあまあまあ、今やな、まあまあいいね、ネットで探してください、はい、はい、ということです、はい、で新庄喜一さんの人となりとか内容についてですね、明日の琉球新報の沖縄幻映画館に掲載されてますので、なんとしかも沖縄幻映画館琉球新報で掲載されて第100回目でございます。おお、素晴らしい、ハンドレッド、ハンドレッドということで、引き続きよろしくお願いしますと。琉球新報の、もう何年か忘れちゃいました。担当も3、4人ぐらい変わってんでしょ、はい、新報側の担当が。いや、もう優に7人ぐらい変わってますからね。もう龍二をどんどん辞めさせて、辞めさせてね、うん、マネージャーが変わる、そうそう、ハゲがわがままタレント、このハゲみたいな、このハゲ言わねえよということで、あの今後も引き続きよろしくお願いしますというお話もいただいたんでですね、はい、辞めろと言わない限り、言われない限りやり続けます、はい、はい、ということでございます。以上かな、はい、ほぼ告知に近い状態でした、ね、はい、ありがとうございます。あと福見さんからコメントいただきました。なんとなく沖縄映画研究会楽しそうですね、うん、ジャーガルではなんとなくじゃダメだそうですよ。ジャーガルではオロナミン C をもらえるかも今夜印象に残った事項を挙げてみましたオロナミン C と沖縄映画研究会、一生懸命絵日記も書いて、そう、あれはもう別にどうでもいいと、沖縄映画研究会とオロナミン C だけど、ね、あ、もうそれが伝えればもう十分ですもうあのだってあの
実はあの最初のこの看板、うん、あの今回はちょっとシンプルにしたんですけど、実はあの藤木さんが、え、実は藤木さんがですね、あれ待って、大丈夫ですか、待ってますか、あちら側で、そうそう、実は藤木さんもいるしから、これ藤木さんがこう乗ってるんですよね。かわいいな。これ一応藤木さん、その端っこの、はいはいはい、ああそうそうそう、あって申し訳ございません、すいません、コメントができません。よく見たら松尾は僕黒星じゃねえか。そう、黒星です。白星なのに、あ、黒星、ちょっと演技が悪いな、演技が悪い。はいはい、まあ、そんな感じで、はい、なんだっけ、タイトルも忘れちゃった、よく頑張りました、特艦夏の活動日記でございました。ありがとうございました。ありがとうございました、はい、で今回はね、打ち合わせ不足でこの後家賃分ね、宮坊さんに何人流すか、何を流すかも聞いてませんので、ぜひ宮坊さんに、選んでいただければと思います。お任せの曲よろしいでしょうか、宮坊さん。なんてこった。はい、じゃあやりましょう。もう大丈夫、準備です。あ、宮坊さん大丈夫ですか。あ、やちむんの曲、やちむんの曲一つ忘れてました。お任せします、宮坊さん。はい、じゃあ今回宮坊さんセレクトで、やちむんの歌を、皆さんに見ていただきたいと思います。見てきて驚いてください、どうぞ。見てきて驚いて。八千文航空794便はまもなくお客様を機内へとご案内いたしますが、当機は都合により恋とライブと弁当が足りなくなっておりますが、運航には支障ございませんのでご了承くださいませ。アンコール今夜の
待てよ。あの人の目は笑っていない。お客様は神様なのよ。心の師匠は言いました。よかれと思ってなティーチ。ところがどっこいピークは過ぎてライブのテンション下降線。恋とライブと弁当は足りないぐらいがちょうどいい。あなた言ってた言葉の意味もようやくわかりました。恋とライブと弁当は足りないぐらいがちょうどいい。お客のあくびで目が覚めた。恋とライブと弁当は足りないぐらいがちょうどいい。あなた言ってた言葉の意味もようやくわかりました。恋とライブと弁当は足りないぐらいがちょうどいい。人間万事腹八分。ということで、やちむんの、新木野さんの、恋とライブと弁当は足りないくらいがちょうどいいの25周年記念バージョン、ね、バージョンでございました。犬蔵さん、はい、今お前がタイトル忘れて失念してた本当に犬蔵さんの何とバージョンでしたね。はい、あと福耳さんからまたコメントいただいております。はい、うん、すみません、まだ印象残ったことがあります。監督のトイレ外しと、松浦さんの下手馬な絵日記と、リュウジさん連載100回おめでとうございます。トイレ外しってなんかかっこいいよね。かっこいいよね。なんかすごい技ありみたいな。すごい技ある。インベーダーゲームの名古屋打ちみたいな。トイレ外しみたいな。今のがトイレ外しみたいな感じで覚えた。相撲の一つのトイレ外し。終わったら全部漏らしてそうですね。新鮮なトイレ、ね、外しちゃうよ。真っ黄色になっちゃって。はい。トイレ外し。はい。ということで、やりました。はい。うん、で、そうですね、改めてもう一回言いましょう。沖縄映画研究、沖縄映画研究家の第1回研究発表会は、9月9日土曜日のお昼1時天部須那覇でございます。はい、そして町前ですね、は9月の10日の夕方4時で1回目ね、はい、こちらも天部須那覇の前です。うん、天部須那覇から始まる大冒険、ね、大冒険が行われますのでよろしくお願いします。11月までやります。はいはい、なんか今日 BGM が流れない。BGM やちむんのホームページも今上がりましたので、またいつものようにライブ情報などはそちらで確認していただきたいと思います。はい、ということで皆さん今日はいかがでした。どうでした。楽しかったです。はい、面白かったです。はい、何が面白かったかというとみたいな。藤木さんどうでした。そうですね、なんかアットホームな感じですね。ああ、いいように言いましたね今ね。すごい伝わってきました。いろいろ。何がありがとう。大丈夫です。はい。まあそれからいろいろコンプレックスがあるからね。はい、そうですね。まあ私のまあ絵のまあ素晴らしさもちょっと今回でちょっと皆さん感じていただけたらかなと思うので、うん、まあ今回もですね、これからも特訓のフリップ芸を磨こうと思いますので。フリップ芸。わかりました、はい。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、ということで、今後も書き続けるということでございました。ペンは止めません。はい、おりません。ということです。はい、じゃあ次回ですね、金曜キネマ探偵団特訓小僧のアジトからお送りする金曜キネマ探偵団は、9月の15日
来週の金曜日なんですよね。はい、そうか、すぐ来週か。すぐですよ、すぐですよ。そうなんですよ、今回1日が金曜日ですから、はい、そして10月の木曜キネマ探偵団は、10月の5日の、ね、はい、夜9時半からお送りする予定でございます。予定でございます。また SNS などで告知の方いたしますので、ぜひチェックしていただければと思います。はい、はい、ということで、今後もね、末永くご引きにしていただければと思いますということで、木曜キネマ探偵団シネマラボ特刊ごとでございました。それではさようなら。絵日記サイン入りで4名の方にプレゼントします。しない、そうなん、しないかしない、あれ終わらない。シネマラボ特刊小僧の木曜キネマ探偵団、沖縄屈指の映画教習団シネマラボ特刊小僧がお送りするユニークでためになる沖縄と映画にまつわる面白トーク番組、ユーストリームで全世界に配信。シネマラボ特刊小僧の木曜キネマ探偵団。